懐かしい金消しに色付け動画シリーズ。今回は2009年発売の金消し復刻版パート11の技消しスペシャルマッスルドッキングその2筋肉バスター分をペイントします。初代アニメカラーを参考に二超人水性アクリル塗料で色付けしてマッスルドッキングを組み上げました。金消し復刻版技消しスペシャル、当時のカプセルに同梱されていたブックレットです。この段は復刻版の第11弾。技消しのラインナップで今回のマッスルドッキングの他にもクロスボンバーやアシュラバスターなど魅力的な新規造形のデザインも数点ありました。まずはこの技消しの素体、塗装前を見てみます。新規造形で一応ちゃんと自立できるようにデザインされていて、今回塗装する筋肉バスターは先に塗装したテリーマンの肩に乗っかる形になります。塗装後のレビューを先に。今回は初代アニメカラーリングイメージ。まず筋肉マンは意外と少ない上半身タンクトップシャツ。アニメカラーは赤です。続いてネプチューンキングです。こちらは筋肉マンとの色の被りを避けて一段濃いめの赤をチョイスしました。相変わらず道着の武道の文字の書き入れが細かくて難所です。下処理からペイントの様子は記録していますので、ここから詳しくご覧ください。金消しデカ消しの塗装はおよそこんな流れで下処理をしていきます。煮沸してゴム素材を柔らかくして形を整え、余計な油分や表面のホコリを取る。ベンジン漬け込みを一晩から2日して、過素材、塩ビを柔らかくする薬剤を抜く。乾燥させミスタースーパークリア艶消しを全体に吹き、塗装の下地を作りました。ここからは筋肉マン、ネプチューンキングの順に塗装動画です。ペイントの様子は使用したカラーごとに見ていきます。ベースとして全身にまずファレホのゲームカラー、レッドホワイトを塗りました。よく下地作りに使っている濁りのない白、純白カラーです。下地の完全乾燥の後、モデルカラーのホワイトグレーを使用しました。そしてコスチュームのカラーの赤です。ゲームカラーのブラッディレッド、鮮やかな赤カラー、適度な粘性で扱いやすい塗料です。シャツ、パンツ、リストバンド、ブーツに。塗装面積は大きいです。色ムラが出ないように下出るカラーのテクニカル、ラーミアンメディウムという溶剤塗料を使って水で薄めながら色をのせていきました。フォローで入れる下出るカラーはホビー用の水性アクリル塗料で、イギリス発の独特の形状のボトル入り塗料です。筆で塗りに行くとムラになってしまいがちなので、先端で叩いて色をのせるイメージで作業をしました。塗料は水性アクリルのファレホを基本に下出るカラーを要所で使いながらオール筆塗りで色付けをしていきました。使用した筆は基本は模型塗装用の面相筆。面積の広い箇所はブラシを使って時短させ効率よく塗装をしました。工程は下地塗りから上塗りの大きく2段階です。今回の色塗りに使用した塗料はこちら。続いて口にゲームカラーのスカーレットレッドを使用しました。肌カラーはモデルカラーのベーシックスキントーンです。文字通り標準的なファレホのフレッシュ。細かな色分けはありましたし、塗装箇所は多いのですが、今回の筋肉マンは上半身がしっかりコスチュームを着ているので、塗装面積自体はさほど大きくはありませんでした。ファレホは世界水準で最高級の水溶性アクリルカラーと言われ、筆塗りによる塗装が滑らかに、筆ムラも出にくく、広い範囲に塗装ができます。モデルカラーはファレホの筆塗りのスタンダードです。色数も多彩、仕上がりはマットな表面の質感になります。唇にゲームカラーのスクイッドピンクを使用しました。この辺りは極細筆が大活躍のペイントです。ゲームカラーはファンタジックな特別色で、人物、モンスター系フィギュアに適した鮮やかな色がメイン。粘度は低め、隠蔽力、塗膜は強い特性を持っています。最後は目と
額の肉のマークを書き入れです。ゲームカラーのブラックを使用しました。細かい書き入れですが、ここがポイントです。丁寧に書き入れました。筋肉マンの塗装でかかった時間は約50分でした。筋肉マン、筋肉すぐるは物語の主人公、筋肉性の王子。後に第58代大王となります。超人強度は95万パワー。続いてネプチューンキングです。こちらもゲームカラーのデッドホワイト。水で溶いて全体に薄く塗りました。前面に模型用の平筆で一気に塗るので、1、2分あれば下地はできてしまいます。色分け1色目にゲームカラーのスカーレットレッドを使用しました。マスクの一部と上半身、前掛けの道着カラー。筋肉マンのコスチュームとの差別化のため、この色を選択しました。続いて金色、マスクのカラーです。シタデルカラーベース、レトリビューターアーマーです。粘性高く隠蔽力強いゴールド。続いて頭部の後ろ部分、頭髪を中心に茶色です。モデルカラーのベージュブラウンを使用しました。一般的な茶色に近い落ち着いたカラーです。マスクの目の部分にシタデルカラーベース、グレーナイトスティールです。腕部の装甲にも使用しています。モデルカラーのインファントリーブルー、極細筆を使って前掛けの武道の文字の書き入れ、そして上半身のコスチュームに。ネプチューンキングはパーフェクト超人界のドンで、古代超人界最強の伝説を持つ存在です。弟子のネプチューンマンのパートナーであるビッグザブドウとして、剣道の防具のような仮面と装束で正体を隠していました。その真の姿は、数十年前にテームズ川で待っていた完璧なる支配者、ビッグザブドウはミイラ状の老人の姿の保湿保温のためまとっていた複数のオーバーボディでした。塗って別の箇所の作業のうちに乾いてくるので、結果的に2度ほどの重ね塗りでしっかり色をのせました。速乾、無臭、均一で色ムラが出にくい、水溶性、これらが何といってもファレホの魅力です。一部足元にも塗っています。藍色、紺色に近い濃い色味の青です。隠蔽力は問題なく、下地の白も効いて一発で色が乗りました。足底には色味を変えて、ゲームカラーのエルフィックブルーという少しライトなカラーを使いました。最後は白です。下半身のコスチューム、袴のカラーとして、モデルカラーのホワイトグレー、少しグレーっぽさもある白カラーで、なかなか隠蔽力は強い。当時物の金消しで約4センチ程度のサイズ感を持つ筋肉マン消しゴムの標準的な大きさのものがレギュラーサイズ。2000年代に入ってリバイバルブームで主要キャラクターが全11弾に分かれてシリーズ化され、復刻版としてリリースされました。塗装後はソフト99コーポレーションのボデーペン、クリアを全体に吹き付け乾燥させて完成です。台座をつけて塗装後です。筋肉ドライバーにジョイントしてバッスルドッキングの完成です。ということで今回は筋肉マン金消し塗装復刻版のパート11のシリーズから筋肉マンとネプチューンキングを初代アニメカラーを参考に水性アクリル塗料にてペイントをしました。筋肉バスターを完成させ組み上げました。ご視聴ありがとうございました。次回の動画をお楽しみに。チャンネル登録、高評価、引き続きの応援のほどよろしくお願いします。